どうも、警察署と申します。今回は、ちょっともうネタがないので、先日ね、友達と、ヨドバシカメラにね、行った時に買ってもらったこのガチャガチャの、これね、を開封していこうかなと思います。まあ、開封しながら、まあちょっと、なんか雑談とかね、していけたらいいかなと思います。はい。今日はね、本当はこれ、名前ですね。これね、もう開封しちゃってますけど、これ、よくわかんないです。はい。で、今日ちょっとね、本当はね、メトロックっていう、大阪と東京で、あるフェスがね、音楽フェスがあったんですけど、そこに、行きたかったんですけど、今年はね、去年もお父さんも行ってたんですけど、行けなかったんですね、今年は。くら寿司のやつですね。いけなかったと。まあ、そういうわけで、ちょっとまあ、結構ね、ブルーな気持ちになってるんですけど、ね。そう。まあ、同時にね、まあ今日は、競馬のね、オークス、優駿牝馬っていう、G1 のね、関西のクラシックのあれがあったんですけど、まあ、そのまあ、話飛びましたけど、ちょっとこのフェスの気分をね、フェス行ってへんけど味わうために、今、これ、ラバ版で、ね、ちょっと、つけてやってます。はい、ヤマティとフォーリミスね。はい、まあ、これ、フェスでしかね、フェスとかライブでしか、つける機会ないじゃん、こういうラバーバンドって。まあ、だから、あえて今日は、つけて動画撮ってますけども。うん。これもちょっと、そう、ちょっとこの、先殴ったら絶対これ、下の人に絶対響いたよ、これ。ね、男はね、拳で開けましょう。はい、コナンのやつですかね。うん。結局こういうのってね、集めるだけ集めてゴミになるんですよね。本当に。いや、これ買ってもらって、本当ありがたいんですけど、買ってもらったからね、もうそういう文句は言いたくないんですけど、結局ね、結局使わなくなるから、これ。なんか、三脚もさ、安定せえへんねんけど、これ、なんかもう金具外れてもで、ね。そう。結局ね、こういうのってね、使わなくなってね、メルカリで売るとかそういう方法で処理しなきゃいかなければ、溜まっていく一方なんですよね、これ。もう鬱陶しい。一方なんでね、ちょっと。まあ、結構可愛いけどね。いいんじゃないかなって思いますね。ほんとフェス行きたかったね、本当にもう。やっぱストレス社会だからね。何これ。ストレス社会だから、ハロウィンとかさ、結構、なんていうの、ワールドカップとかさ、批判されんじゃん。暴れすぎだろ、みたいな。ルール守れよ、みたいな。まあ、暴れる気持ちもね、わかんなくないですよ。だってフェス行ったら俺も暴れるし。なんで暴れるかって言ったら、やっぱさ、普段の生活がさ、普段の生活でやっぱストレスとか抱えてんじゃん。で、唯一さ、発散できる場所なんですよ、フェスって。好きなアーティストの曲聴きながら、サークルとかね、作っちゃって、もう大暴れしてさ、そういうのができる。おすすめだね、これ。すごい。昔のカービィの。すげえすげえ。かわいい。そう、場所なんだよね、唯一できる。そう、まあ、クラブとかさ、いっぱいあるけどさ、クラブとかでやったらいいじゃないかと思うやつもいるけど、やっぱ、それとはまた違うんですよ。で、メトロック今年からなんか、まあ、前から言われてたらしいんだけど、モッシュ行為とかさ、ダイブ行為が禁止になったらしいんですよ、全面的に。なったらしいんですけど、まあ、結局ね、結局それってもう意味ないんですよね。やる人はやるし、まあ、ただ規制が厳しくなったって言われてるけど、まあ、やっぱその苦情が来たからね、そういうことになっちゃったのかなと思いますね。まあ、あんまりひどいとね、ほんと中止になったりするらしいんで、そこら辺は、本当に気をつけて、まあ、ライブキッズの皆さんやっていただければいいかなと思いますね。まあ、限度は守ろうね。まあ、もうだから、限度は守ろうぜ。な。
単に限度を守って、ルールを守って、てか、まあ、ルールはそもそも守れてないけど、難しいこれ。ねえ、これ。ねえ、これ。え、いけてんのこれ。大丈夫。いけてへんわ、ちょっと。難しいわ、ちょっと。何これ。これ難しい、ほんとに。あんまり今日でかい声出せないんで。深夜3時なんで。ええわ、はい。ということで、ね、人生楽しみましょう。はい、お疲れ様でした。